できたくんとなきみちゃんです。せーの、チャキチャキ始まりましたー。照れてる照れちゃってるね。ちょっとね久しぶりだからね。できみちゃんはね今4歳で年少さんなんだけど、もうすぐね年中さんになります。だいぶお姉さんになりました。工作もどんどん上手くなってるよね。よし、じゃあもう今日も作ろうか。今日作るのはぴょんぴょんうさぎとぴょんぴょんガエル。用意するものはこちら。紙コップ、書くもの、のり、はさみ。それでは早速作ってみよう。まずね、紙コップ1個です。今日はうさぎとカエル作るんだけど、できみちゃんはどっちがいい？カエル？カエル？じゃあこれ交換。はい。じゃあできたくんは白でうさぎ、できみちゃんはこれでカエル作ります。よし、じゃあまずは紙コップをぺたんこに潰します。できるかな？あるか。はい、じゃあここに置いて紙コップの口の方を潰します。ちょっとやってみようか。そうできみちゃんこっちが口だから、できたくんこっち口だから、はい、口の方こうやって潰します。そう、こうやってそうお、うまいうまい。そう、ここをしっかり折ってください。こんな感じで潰します。できみちゃんどう？お、できてるね。折らないでここ指で押してみて。あ、こっちもそうここもだって。オッケーできたー。そしたらね、できるじゃん。ここのね潰したところをこうまっすぐ切るんだけど、まっすぐが分かりにくいと思うのでちょっと書いてあげるね。はい、こうやってまっすぐが分かりにくいので、こうやって大人の人が書いてあげましょう。はい、できみちゃんできたって書いてあげるね。はい、こんな感じでまっすぐ線を描きます。そしたらこのね潰したまんまこう上も下も合わせながらハサミで切ります。線に沿ってね。それではハサミで切ろう。ちょっとね紙コップ硬いので力がないお友達はね、大人の人手伝ってあげてください。みーちゃんどうかな。あ、ハサミのね奥で切るといいよ。ハサミしっかり開いてね。ハサミしっかり開いて。そうゆっくりでいいからね。うまい。おお、おお、切れたー。飛んでるー。丸い輪っかみたいだね。で、このね残ったこっちの底のついている紙コップでうさぎの耳とかカエルの目を作ります。じゃあまずはねこのパーツ作りやすいようにちょっと切ります。ちょっとここに切りましょう。じゃあ四角にね。はい、こうやってパーツを作りやすいように四角に切ります。じゃあこのカエルの方、きみちゃんこれ切れるかな。はい、できみちゃんも四角描いたので四角をハサミで切ろう。はい、切ってください。恥ずかしいかな。そこに曲がりたいのね。あ、じゃあね、はい、ちょっと貸してください。はい、今ねできみちゃんねこのね端っこと端っこ切って、ここを切りづらいなと思って悩んでたんで、そういう人はねここに折っちゃうといいですよ。上にこうやって上に折っちゃう。上に折ってでここ切っちゃうといいです。そのまま切っていい。OK。はい、切れたー。でこれでできたくんはうさぎの耳を作って、できみちゃんはカエルの目を作るんだけど、じゃあねここね下書きをします。できたくんはうさぎの耳だから超簡単。はい、こう。はい、できたくんはうさぎの耳だから半分に切ります。
できみちゃんはカエルだから、カエルの目だから、ある。こうやって半分にまず切って、でもう目描いちゃおう。いい？自分で描く。うん。このさ、上の方にこの辺に、はい、うまい。はい、違う。オッケー。あ、せっかくだからね、できたくんもうさぎの耳にこういうの。はい、うさぎの耳の下書きができた。お、できみちゃんはカエルの目の下書きが、はい、こんな感じできた。じゃあこのね、線だけね、真ん中の線をハサミで切ろう。お、元気になってきた。オッケー、切れたー。で、糊です。糊で模様を描いた方の下の方ね、この辺、目の下の方に糊を塗り塗りして、はい、模様の下に糊塗って、で最初に作ったこの輪っかの紙コップの中側にこうやって貼ります。中、これで中側に貼るよ、できみちゃん。中側に貼ります。でその時に真ん中に貼ると遊びにくいので、できるだけ端っこの方に貼ってください。お、そう。そう、目が見えるようにね。そう、この時ギューッとちゃんとね押さえて。できみちゃんちょっと待って、こう真ん中がね開いてないと遊びにくいから、もっと端っこにつけてほしいの。そう。このぐらいに端っこにつけてほしいです。端っこにつけてから。もっと端っこ。あ、そう。そんぐらい。うわ、いいじゃん。できてきた。耳と目がついたー。くるくる最後の仕上げ。その前にチャンネル登録、いいねをして、できたくんとクラブに入ろう。最後の仕上げはうさぎとかカエルの顔を描くんだけど、じゃあカエルは口を描けばいいね。うさぎはじゃあ鼻と目と口描きます。はい、これはね好きにやってみましょう。いいよ、口とか。カエルは口だけでいいかね。じゃあできたくんはうさちゃんの顔描きます。かわいいかわいい口、にっこり笑顔。はい、はい、できたくんのぴょんぴょんうさぎはこうなりました。うさ。どう。はい、できみちゃんのカエルはこうなりました。見せて。にっこり笑ってるー。ゲロゲロー。できたくんがカエルになりました。できみちゃんもカエルになりました。遊び方これね、ぴょんぴょん跳ねるから、どうやってるか知ってる？知ってるんだっけ？これを一回こう寝かして、でこのおでこね、うさぎのおでこのところを指でこうやってちょっと押して離す。ほら、立った。自分の方に引く。引きながら、自分の方に引きながら、最初からね。自分の方に引きながら押す。おー、上手。すごい立ってるし。ギリギリセーフ。そう、なんかね、下まで押しちゃうと飛ばないので、指を、そう、押しながら引く。あんでひっくり返る。カエルがひっくり返る。よし、うさぎも行くよ。引きながら引く。当たったー。お、すごい飛ぶ。イエーイ。そう、うまい。できみちゃんうまいね。あー、でカエルの方がいっぱい飛ぶ。ほら、カエルひっくり返る。うわ、飛ぶ。こっちのね、縁の方でやるとね、どんどんね、へこんでっちゃうので、おでこでね、やった方がいい。おー、飛ぶ。というわけで、ぴょんぴょんうさぎとカエルができできできた